今から手をつけたいと思います。ちょっとバランスを見ながらですね、つけないと。この辺かな。サスペンダーの根元に片方の糸も一緒に片方がちょっと画像がおかしくなってすいませんでした。両方手をつけてきました。こんな感じでね、だいぶ形がね出てできてきたんですけど、順番としては本体頭と体を編んだらサスペンダーを両方つけますよね。そして サスペンダーもいいですけど、耳とサスペンダーどっちでもいいんですけどつけますよね。その後に手をつけて、で最後にもうここを絞ってしまってから最後に足をつけるんですよね。で最後の仕上げはもう足で終わるんですけど、手がついたら次はここの鼻ですね、花をつけるんですよ。で一応ここ編んでるんですけども、輪に5目鎖編み、輪に5目細編みをして、2段目はその5目を8目にします。8目にするときにランダムで3箇所増やしてもらったらいいと思います。で花を作ったらこんな感じで2、3、4、5、6、6段と7段の中間ぐらいにここ置いてバランス見るんですよね。そしてを目を
目を刺すんで、網目のこういう穴にこう刺しますよね。だから目を刺しやすいようなところに、ちょうどバランスよくこう鼻がくるといいんですよね。鼻を避けつけて目を入れるときに目がちょっと刺し目で刺しにくかったりするから、一応こう当てといて、当てといて、あらら、こう目がね、網目の隙間に目を差し込むので、縫い付ける前にこうバランス見ながらちょっと当てるんですけどね、待ち針で打ってから。こっちとはまたちょっと雰囲気が違いますよね。こっちは目が離れてるけど、鼻としたらちょうど、どうしよう、あんまこれば、これをこう離すと目が開きすぎますよね。今回は目をつけて、つけていく、こんな感じかな。こんな感じですかね。目の位置が決まってから鼻を固定しますね。そっちの方がいいですね。今から鼻を縫い付けます。引っかかってる。違うところにしますね。
ちは花ができました。目を当ててみます。つけるね、位置によってなんか表情が変わってきますよね。同じもの作ってもちょっとこっちが離れてるかな。難しいですよね、顔の表情。まあ、こんな感じかな。最後に目をボンドでつけますからね。あとは口ですね。この口のこの赤いのは冷水との赤でしました。今口をつけてきました。今から鼻をつける、鼻じゃない、ひげをつけるんですよね。このひげ、ひげはどの辺、この辺かな。糸をくぐらせるだけですけどね、長さ的にこれかな。あと1本ですね。今ひげをつけたんですけど、冷水筒を通しただけだから抜けますよね。だからボンドで補強しときます。根元に補強して、ごめんなさい。根元にボンドでつけたら抜けませんからね。端っこ、端っこに糸割れするじゃないですか。だから少しずつこうボンドをつけて、なんかつかない少しでいいですよね。端っこにつけてからちょっとこう手でこう触って揉んであげると硬くなっちゃうから、
これで糸割れもしないと思います。あとは目ですね。目を刺すときにはちょっと針で通りやすく通りやすくしてあげると感じで目をつけました。あとは最後はここを絞るんですよね。だからいろんな糸がここね、閉じた結んだ糸とかが見えるので最後に締めて、絞ったらこんな感じに後ろがなりますよね。ぎゅっと絞ったがいいです。後ろを絞ったら何往復かこう向こうに刺したりこっちに刺したりしながら絞ったらこんな感じで綺麗になりますのでね。で最後なので、あとは足をつけたいと思います。前のを見ながらしないとね。この辺ですかね。足の根元をしっかりこう止めて縫わないと。
方ができましたね。あと片方をしてきます。足もつけ終わって、最後忘れてました、尻尾がありましたね。で裏返しにして、尻尾は鎖編みを12目しました。まあね、あの自分の長さ、お好みの長さでねいいと思いますけど、ここら辺に感じで止めて、グラグラしないようにね。よいしょ。適当に後ろに針をくぐらせて糸始末をしたらいいと思います。ネズミちゃんができました。なんかね、やっぱりピンクのズボンを履かす、サスペンダーをねつけると女の子らしいですよね。なんか色合いがねピンクだから、同じように編んでもやっぱり手の硬さでこっちの方がちょっと大きくなりましたね。大きいですよね、ちょっとばっかりね。女の子っぽく、足はちょっと縮めたところで、こっちはね間隔が空いてますけど、こっちはちょっと縮めて縫ってみました。こんな感じで可愛いネズミちゃんができましたね。残り糸でね利用して、小さいものだったら編めますのでね、活用してね作ってみたらいいと思いますよね。かわいいですよね。あとここちょっと補強にボンドを後でつけます。こんな感じでかわいいネズミちゃんができました。あとは丸カンをねつけて、あのこれキーリングですか、それをつけてみました。丸カンはあの根元にこう、頭の根元に1個つけて、あのキーリングをつなぎ合わせる、また丸カンを1つつけて、丸カンは2つ使いました。かわいいですね。表情もねなんか違いますよね。あのこの口のこの広さも若干こっちが幅広いんですよね。ピンクの方がちょっとニコッと笑った感じですよね。1センチぐらい大きいのかな、1センチまでもないですね。5ミリほどこちらの方が背が高いです。同じ目数なんですけどね、やっぱり手がこっちがちょっと緩かったみたいですね。かわいいネズミちゃんができました。こんな感じでペアのネズミちゃんが完成しました。またあのね残り糸でいろいろ編もうかなと思ってるんですけどね。
今回は可愛いネズミちゃんを編んでみました。今日はこれで終わりたいと思います。ご視聴いただきありがとうございました。また次回もよろしくお願いいたします。